猫は約3倍の高さからでもジャンプすることができる。猫は骨折しても自然治癒することができる。猫が自分の毛を舐めるのは、舐めることで絡まった毛を取り除くため。メス猫はオスよりもジャンプ力が高い。猫の体温は人間よりも高く38から39程度。猫は暗闇でもある程度はっきりと見ることができる。猫は犬に比べて嗅覚が劣るため、匂いに敏感な犬に比べて匂いに頼らずに行動する。